はい、こんにちは、ユニゾーです。今日紹介するのは、エースコック、ジャンジャン、ソース焼きそばです。中を開けてみました。中には、具の、キャベツと、肉そぼろが入っています。あと、ソースです。湯切り口は、こういう風になっています。お湯を入れ、3分が経ち、湯切りをしました。こんな感じになっています。それでは、ソースを入れてみたいと思います。ソースを入れて混ぜてみました。香ばしいいい匂いがします。それでは食べてみたいと思います。麺の芯にソースが練り込まれてて味がしっかりついています。器がカップ麺のようで持ちやすく食べやすいです。それでは今回の動画はこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。